鬼様に出た後の自分って何を思うんだろう、自分として表現できる音楽がもしあるんだったら全部知りたいってすっごい思った。皆さんこんにちは、ねねです。始まりました、テイクアンシート。この番組はねねが仲良くなりたい、もっと深く知りたいという方を招き、ディープなお話を聞いていきましょうという番組になっております。第4回目のゲストはじゃーん、桜のうささんにお越しいただきました。うさです、よろしくお願いします。お願いしますねねちゃん。こちらで簡単にうささんの、はい、自己紹介、はい、紹介をさせていただきたいと思います。2016年に妄想キャリブレーションのメンバーとしてメジャーデビュー、アニメタイアップや47都道府県海外ツアーを経て、2019年2月に行われたゼップダイバーシティ公演を最後にグループ活動の幕を閉じ、同年6月にソロアーティストとしてデビュー。その後アルカナプロジェクトへ加入、電波組インク相沢理沙さんとのツインボーカルユニットラビリスでも活動中でございます。こんにちは、です。よろしくお願いします。お願いします。長めのプロフィール結構長く長めなんで、長めの、ありがとう。大活動してらっしゃった。本当だね。そう、今日はお越しいただきありがとうございます。嬉しい、ねねちゃん。ニヤステの皆様に来ていただいた時に毎回やってることがある、うんうんうん、ちゃんと勉強してきたよありがとうございます、うん、一回立っていただいて、はい、任せて。テイクアシットって言ったらお座りいただいて。はい、わかりました。あささん、今日はお越しいただきありがとうございます。ありがとうございます。テイクアシット、はい、失礼いたしますよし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 ありがとうございます、はい、もうちゃんと予習イメトレしてきてねねちゃんの YouTube 見て、マジで嬉しい、うん、ここ来たかった。あ、ありがとうございます。ありがとう。私もずっとコラボしたくて、嬉しい。なんか一回そうご飯食べに行った時に、うんうん、行ったね、うん、一緒に合同リリーベをさせていただいて、でそのタイミングで帰りに、マサさん、うん、ご飯行きませんか、誘い方がすごい可愛かったの。なんかもうな、いやなんかご飯とかを行くの嫌いだったらどうしようみたいなあるじゃない、うん、難しいよね、分かんないよね、距離感。すごい可愛かった、キュンってした、嬉しかったよ。その時にそういろいろちょっとしゃべりとかして、そうだね、ずっとなんか前から話したかったんですけど、タイミングがなんかイベントとか、そうだね、うん、時間がね、はい、バーイ、前からの素通り、何か挨拶して終わってたよね、終わっちゃうっていうのがよくあったので、うんうん、今日はいっぱい深掘りできたらなと思っております。よろしくお願いします。嬉しい。早速なんですけども、はい、今回コラボしましたミモザについて聞かせてください。はい、ミモザっていう楽曲は、はい、私自身が4年ぶりにソロシングルをリリースするということで、4月にの末にリリースした楽曲なんですけど、おめでとうございます。なんですけど、この楽曲はあの草野佳代子さんという方に、曲を書いてもらって、その方が私が10年間お慕い申している、まあ、ただのファンすごい、そうすごいですよね10年間ファンで、もうその活動その時は始めてたんだけど、その時に絶対に草野佳代子さんに曲書いてもらいたいって、目がキラキラしてずっとお願いし続けてきてて、でアルカナプロジェクトになってから草野佳代子さんにこうアニメタイアップとか書いていただくとか、すごいご縁をいただいて、その流れでなんか草野佳代子のことを好きな女たちを集めて、うん、なんかかよこライブみたいなのしようみたいな企画が昨年の11月にあって、でそこに見事選ばれて呼んでもらえて出るってなった時に、その集めた女の子一人一人にオリジナル曲書くよってかよこさんが言ってくれて、それで書いてもらった曲、で1回のライブのためだけに書いてもらった曲を絶対にリリースしたいと思って、そりゃそうですよねもう執念で、そうですよね、リリースまでこぎつけて出させてもらいました、すごくないですか、もう勝ち取ったみたいな、そう勝ち取ったもうそのチャンスを逃すわけにはいかないですね、1回では絶対に終わらせないと思って、
それはなんかその会社内でそのモックさんとかに話して、うん、そうなんかこう、うん、私今ディアステージに、うん、今年の4月11年そう私それこれ言葉聞いてびっくりしたんですよね本当にそう11年大先輩ですやめてやめてよねえなんか11年恥ずかしくなってきたすいませんいやなんか、うん、こんなうつさんとか言うめちゃくちゃ嬉しい私でわきまえよって思いましたやめてやめてそのまま嬉しいので11年間いさせてもらった中であんまりモックさんにその個人的なお願いみたいなことってそんなにしたことなくって、なんだけど個人メッセージでモックさんに、あの30分だけでもいいので、うん、お時間もらえませんかみたいな、うん、ちょっとお話がしたいですって連絡をしたら、はいはいはい、ただごとじゃないと思ってくれてだって11年ってあんまりこう、うん、話し合う機会がそんなに設けるそうスタッフさんと混ぜてとかはあるけど、うん、1対1でっていうのはなかったから、うん、なんだってちょっと思っ、ね、ってなってたみたいなそうで時間もらって、うん実はって言って、うん、あの曲を一回だけじゃ絶対嫌なんで、うん、リリースしたいですって言ったら、うん、えみたいな絶対なんかやめるとか言うんじゃないのって絶対思ってましたでもなんかそんなことっていう反応ってわけではなくって、うん、あ、え、そっちかみたいなそうですよね、モックさんの気持ちちょっとわかりますもん本当にのそれで、うんでもなんか絶対リリースしたいんです今すぐしたいんですみたいな、うん、ルンルンそう熱量ぶつけまくって、うん、で言ったら、ね、そう協力してくれて、うん、なんとかでもアーシャというかジャケット写真とかもすごいなんか素敵じゃないですか、うんうん、この鏡とかにこうしてそうそうそうミモザっていう曲自体がお花じゃなくて星の名前から撮っててそれでミモザっていう星自体がなんかこう日本ではあんまり見ることができない星っていうらしくってなんか私がそれを知った時にどんな風に輝いてるんだろうってすっごい気になって一番最初にどんな風に輝いてるんだろうって気になった時になんかそう思う心ってすっごい素敵だなって自分の中で無限大にも輝かせられる想像ってすごいなって思ってなんかそういうのすごい歌にしたいなって思ってミモザにしたからジャケット写真も鏡って絶対自分が映るじゃんだけどこう水を張ってこう自分が見えないみたいな感じのアートワークにして自分で考えてやってみました、すごいそなんかあれも誰が考えてるんだろうってずっと思う、ね、リアステージだなんか会社内でやっぱソロプロジェクトみたいなのをやるときに、うん、やっぱそれぞれがやっぱりみんなこうしたいああしたいっていう気持ちがないと、うん、このプロジェクト自体が動かないというかそう、ねうん、プロデューサーは自分自身っていうのがすごくあったので、うん、誰が考えてるのかとかちょっと気になってたので私私でもやっぱりディアステージっていう場所は11年間いさせてもらって思うのはどれだけセルフプロデュースができるかっていうのが絶対大事だなと思っててなんかそれができる事務所だなってすごい、いや本当そうですよね、なんならそれが大事みたいなそれが一番大事っていうくらいこう自由にさせてもらえるしそういうなんかやりたいって思ったことに協力してくれる場所だなってすごい感じてるから今回はそれをフル活用本当にそうですねしました素敵な楽曲ですよね続いてなんですけども、はい、うささんが影響を受けた曲、うん、アーティスト、うん、または最近聴いている曲を聴けたらなと思ってます、まあ、影響を もろに受けたアーティストさんって3人いて、すごい本当もう分かってるあそう1人はもうさっきから話してる草野佳代子さんにすごく影響を受けていて、はい、やっぱりその活動始めてから出会った方ではあるんだけど、うん、なんかすごいステージでの生き様だったりこう自分の叶えたいことを言語化して音楽に乗せてるって部分もすごい大好きっていうのですごい影響を受けて、うん、あとは全然この仕事を始める前に私がアニメソングを歌いたいってすごい思ったアーティストさんがいて、はい、それが
アーティストさんというかちょっとアニメのキャラクターになっちゃうんだけど、マクロスフロンティアのセリルノームが、もう大好きで、二次元なんかこうもともと小さい頃からアニメが大好きで、うん、歌うことも大好きで、うん、っていう風に生きてきたんだけど、あ、私ってこれになるんだって思ったの、セリルを見た時に。ちょっとやばい、ちょっとやばいんだけど、アニメのキャラを見て、私ってこれになるんだ、これになるために生まれてきたんだって本気で思って、あ、絶対にこうなんかただ歌を歌うだけじゃなくって、アニメっていう、まあ、作品をこう背景に背負いながら歌を届けるって、他のこう楽曲よりもなんて深みのあるっていうか、なんか同じ体験をしてる聴いてる人と、それってすごいことだなっていうのをすごい感じて、あとまあやっぱりそのビジュアルとか楽曲とかも大好きだったっていうのもあって、私絶対これになるって思ってその時に初めて私の将来の夢はアニソンシンガーだって決まる。あれは二次元の中に入るんだではなかった。そう、アニソンシンガー。そこで声優さんを目指そうってならなかったんですか。あ、声優さんも、そのなってみたいなってもちろんこう思ったりもしたけど、やっぱり歌うことが大好きだったから、なんか喋り演技で表現っていうよりかはやっぱりこう音に乗せて歌うっていうのが、語らなくてもこう伝えられるみたいな姿勢がすごい素敵だなって感じて、だからそれ2人目がセリル、はい、で3人目、この最後私の影響を受けたアーティスト3人目が黒崎真音さんっていうアニソンシンガーの方で、その方はもともとディアステージでこうディアガールとして働いてたところでこうアニソンシンガーになった方で、私がディアステを知ったきっかけでもある人で、すごい楽曲も素敵だし、ビジュアルもすごい自分的に好みで大好きだったっていうのもあったし、なんかこうディアステージっていうところで歌ってて、なんか当時配信でライブしてるのとかも見て、なんだここみたいな、やべえとこ、やばいみたいな。でしかも本当に知ったくらいの時って、震災の後でその音源を流さないでこうアカペラでライブするみたいなのをずっとしてて、照明も全部落として、それをネットの配信で見てたから、え、すごい、カオスなのよ。カオス、ただもうアカペラで歌うみたいな。劇場なんか照明もないから真っ暗な中配信で見つけて、これなんだろうみたいな、引き込まれますね。そうなって、で調べてみたいな。で私絶対にちょっと似てるんだけど、私絶対ここも行くんだみたいな、私っていつか絶対ここに行くんだって思って、いいですね。そう、なれます。そうなの、それでなって、で見事アニソンも歌わせてもらえるようになってっていう、もう夢が一個ずつ叶ってって。あ、そうそうそう、そうなの。そう、影響を受けたアーティストさんのおかげで夢も見つけて、夢も叶えてっていう、言うんですか、自分自身で、私これになるっていうのは、実際に口で言うんですか。え、なんか、もうなんか、こう、見つけたってよりかは、こう、心の中でこうストンと納得するというか、あ、ここだったんだみたいな。なんとなくやっぱりこう、日々生きてて生きづらさを感じちゃう場所とかあるじゃん、人によっては。私もそういうので、こうどういう風に自分の人生って展開されていくんだろうってすごい学生の時とか悩んでたけど、やっぱディアステージとかそういう場所を見つけた時に、あ、多分ここだみたいな、ほっとしたというか、入れるかもわからない時だったけど、でもなんかどっかに確信っていうか、あったのかな、あったのかな、なんかここだみたいな。素敵、素敵ですね。普段どういう曲を聴くんですか。それこそタイアップした曲しか聴かない。実はこれが不思議なのが、アニソン聴くは
あんまりなくって、今私アワっていうサブスク音楽サービスで、はいはい、なんかプレイリストをたくさん更新してて、うん、それ見てくださった方は分かると思うんですけど、全然アニソンシンガーの方ってよりかはこうなんかシンガーソングライターの方とか、うん、そういう方ばっかり聞いてて、ここ最近ですごい好きなのは北に達也さんとか、自分の心の中をこんな風に言葉にして音楽に乗せるんだみたいな人を見つけるのがすごく好きでどこで、うん、いつも曲を探したりリグったりしてるんですか？なんかそれはやっぱりそのサブスクって聞いてると関連の曲とかどんどん出てきたりとか、あとはもうそうなんかどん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 掘っていく関連をずっと掘り続けて、もうとにかく量めっちゃ聞く。初めてそのサブスクにオリジナル曲載せましたって人とかもめっちゃ聞く。すごいよく見つけますね。でもなんか絶対この人来るみたいな。と TikTok とかも多いけどね、アプリでやっぱり見つけることが、電車とかで乗りながら探すとか、うん、むしろもうそういう時間を作って探したりとか、そういう時間を作る、なんかこうインプットできる時間っていうのを絶対作ってて、まあそれは音楽だったり、うん、読書だったりとかいろいろあるけど、あもう今日は絶対に素敵な曲を見つけようみたいな感じで。わかる。うささんってめっちゃ本読んでそう。あすごい読書するよすごい読書する読書をしてて最近気づいたのは、私って言葉すごくメッセージ性のある音楽大好きだったけど、劇版とかもういいんだなって良さに最近気づいて、読書しながらこうなんか素敵なミュージックを流してっていうのも大好き最近は。もうなんかその物語に入れますよね。そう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 、それもすごい好き。本を読みながら、うん、言葉のない音を聞く。あそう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 、ゲームの BGM っていうか劇版みたいなやつ。気にならないんですかそれって？なんか気になっちゃうやつとかは、もうあダメだこれは気になっちゃうなんかゲームのやつとかだと戦闘シーンとか始まっちゃったあれだから、もうのんびりしたやつとか、最近だったら集まれ動物の森動物の森聞いてるんですか？のそう、トタケケの曲が、うん、言葉じゃないから、うん、読書にぴったりそのリズム的なものは OK なんですか？そう、それがでもだんだん大丈夫になってきたの。前まではメッセージが一番大事だみたいな、はいはい、歌詞が一番大事だ音楽はと思ってたけど、なんかその音自体も楽しめるようになってきました。素敵でも言葉も大好きだけどね、やっぱり歌詞が素敵なアーティストさんとか見つけると、インタビューとか、その人の投稿とかブログとか全部あって、お得ですね。そうなんか全部知りたいみたいななんでこういう思考回路になったんだろうみたいな、なんでこの言葉選びになったんだろうみたいな、何食べてたらその言葉選びになるんだろうみたいな今日なんずっと子供と、なんいい意味でずっとこの興味心がずっとあるある耐久型というか、そう気になっちゃう。めっちゃいいことですよね。いいことなのかな。だって気にならないと思いますよ、この人何食べてんだろうみたいな曲聴いてめっちゃいいけどなかなかないそこまで、なんかそれ逆に私はあんまり私生活を知りたくない、もしめっちゃ好きなアーティストがいたら、こうであってほしいなって思ってしまう部分もあったりして、あるよね。そうだからあんまり詮索しないってことをするんですけど、なんか曲だけばっかり聴いてるとか、全然そういう方もいるけど、もうどうしても刺さった言葉とかあるじゃない、そういうのはどんな生き方をしたら、そうですね、気になりますよね。そうなんかやっぱり自分心の内を言葉にしてくれた、音楽にしてくれたりする人とかってやっぱりいるから、そういう人は気になっちゃう。確かにそれは、しっかり調べましょう。楽しいですよ皆さん続いてなんですけども、うささんが一番思い出に残っている、おは忘れられないライブはありますか？あります。やっぱり11年間、ずっとステージに立たせてもらって、こう歌わせてもらってきた中で、忘れられないライブってすっごいいっぱいあるけど、
中でも、うん、あのピックアップしたいのは、うん、2年前に、うん、埼玉スーパーアリーナで開催されたアニメロサマーライブピンポンアニサマアニサマにそう出させてもらったのがマジですごい、うん、このアニメソングを歌うぞって決めた時にこれに出るぞって絶対にこれに出るぞってかもう掲げてた夢だったから、うん、それが叶ったライブっていうので本当に忘れられない、その日の朝とかどうだったんですか。その日の朝はやっぱりまだちょっとその世の中がコロナ禍っていうのも2年前はまだあったからお熱測ってはいはいありましたね。お熱測って心の底から安心して出れる、ね、でそれでまたちょっと涙が、うん、全然笑うとこじゃない涙が出て、うん、でそのメンバーみんなも健康体だって思って、うん、みんなで出れるって決まって、うん、涙が出ちゃって感受性豊かで、いやでもやっぱりその当時は、9年間、まあ、その歌う前から願ってたことだから、まあ、約10年くらい掲げてた夢が叶う日、鳥肌がすごいずっと客席で見てきたこう画面越しだったりこう見てきたステージに立つんだと思ってそわそわして終わらないぞっていうのすごい決めててかっこいい夢が叶ったステージなんだって思わないって決めて挑んだのすごい覚えてるじゃなきゃステージ上で泣いちゃいますもんね。初めて登場する新参者が泣いてるみたいになっちゃうその印象だけになっちゃうとやっぱりさ背負わせていただいた作品だったり楽曲だったりっていうのが伝わらないからそれをすっごい意識した。浸らない、浸りたいありがとうとか言いたいじゃないですかめっちゃ浸らないうわすごいプロ意識が。いやいやいやでもやっぱりそれこそ兄様で歌わせてもらった楽曲はもうそのお慕いもしてる草野佳代子さんが書いてくださった曲っていうのもあって、うん、ダブルですごい夢が叶ってそう叶ってステージからこの、上がるやつですか。せり上がりなり、うん、ごめんなさい私の名前分かんないけどポップアップあれポップアップって言うんだ。ポップアップでこうヌーンって上げてもらって、すごい。そう上げてもらった時に振動でステージにガタンってこの板がつく時に振動でポロって涙がこぼれちゃった時に、うん、あ自分って今泣いてるんだって思って、でもそれはイントロっていうかそのまだ暗転中だったからバレずにちゃんとパフォーマンスできて、すごい。でもそれ覚えててよかったですね。なんか一面の青い海みたいな感じ、その景色だけが本当に忘れられないわ。でもなんかそのそんだけすごいこう経験というかライブしてもう夢が叶ってるじゃないですか、うんうん、目標というかモチベーションを保つためにはこうどうしてるんですか。でも私も2年前に兄様に出させてもらえるって決まった時に、うん、兄様に出た後の自分って何を思うんだろうっていうのがすっごい怖くて、あと自分ってそのなんかやりたいこと、まあ、歌はすごく歌いた人生かけてずっと歌ってたいけど何を願うんだろう何がしたくなるんだろうって思うことがずっと怖くて兄様迎えるまでは。兄様で出させてもらった後は自分の力じゃなかったんだなっていうのをすごい実は感じて、あのステージに立たせてもらったのってその私がすごかったとか私が約10年間願い続けてたから立てたとか全くそういうことではなくって、アルカナプロジェクトがすごかったとかでもなくって、時代と楽曲とその兄様のテーマとっていう全ての条件が揃って出させてもらっただけの話って言ったら本当にあのいろんな人に協力してもらってるからあれだけど、自分たちってよりかは曲と作品が見せてくれた素敵なステージなんだなっていうのをすっごい感じたから、うん、もう一度立ちたいってすごい思った。わ
もう一度立ちたいっていうのはもうシンプルに思って、まあでもアニ様だけじゃなくって他にもこうアニメの、そのライブイベントっていうのはたくさんあったりとか、アニメっていうのもいろんなジャンルがあったりとか、まあ今特撮ソング歌わせてもらってたりとか、うん、作品もいっぱいあるからもっともっと歌いたいなっていうのはすごい思った。まあ、チャンスがあれば、うん、自分その作品と関わることでなんか自分として表現できる音楽がもしあるんだったら全部知りたいってすっごい思った。口からも語力がなくてずっとかっこいいしか言ってない。いや、うん、でもやっぱアニソンっていうものは作品ありきというか、うんうん、もうなんかそれがないとアニソンって言わないでしょ。言わないよ。アニメソング、アニメの、そうそう。ジャンルというものにくくられているけど、なんか音楽ジャンルではないよね。でもこう聞くとアニソンっぽいっていうのは何かしらのその自分の今まで聞いてきたものの蓄積でこれがアニソンっぽいなっていうのは理解してるんですけど、作品がなきゃその歌も生まれないっていう、そうそうそう、すごい、なんだろう、もう面白い、面白いよね。面白い。やっぱこうポップスとかでももちろん、自分と重ね合わせて楽しむ楽曲っていうのももちろん多いと思うし、そういう曲も素敵だけど、同じ作品を背景にして一つの曲をみんなで聴くって、そうですね、すごいことだなと思って、それがすごく大好き。あ、面白い視点ですね。いや、また次もアニ様に、見に行きたいです。見てほしい。見たい。びっくりすると思う。いや、行ったことないんですよ、うんうんうん、アニ様自体も、うんうん、だから行って、うん、ウソさんが立つのを見ます。あ、嬉しい。じゃあ頑張らないとだね。頑張ります。最後になるんですけども、うん、はい、音楽をしていて一番大切にしていることは何ですか、という質問です。ねねちゃんからさ、はい、事前にいただいてたじゃない、はい、いただいてからさ、毎日考えてた。音楽してる上で大切にしてることってなんだろうとか、なんか自分にとって音楽ってなんだろうとかすごい考えてて、自分がこうステージに立たせていただいてるアーティストとしてこの11年間感じるのは、最初から思ってたわけじゃないよ、だんだんね。だんだん強く思ったのは、自分が歌うべきものなのかっていうのはすごい意識してて、自分というフィルターを通して皆さんにお届けするべき楽曲なのかっていうのをすごい意識してて、桜の歌として11年間活動させていただく中ですごい嬉しいこともあったし、今お話しさせてもらったみたいに夢を叶えた瞬間もたくさんあったし、でも同じくらい悲しいこととか辛いこととかムカつくこととかあったりした、全部がやっぱ歌になるから、なんかこんな経験をした私だから、こんな素晴らしい体験をした私だから歌える曲っていうのをすごい意識してる。じゃなきゃね、やっぱり歌が上手い子ってすっごいいっぱいいるの、可愛い子もすっごいいっぱいいるの、歌が上手くて可愛い子もいっぱいいるの、だから自分であるべき理由っていうのをちゃんと自分で理解してなきゃいけないなっていうのをすっごい感じた。いや、本当にうささんの、うん、なんか歌ってる姿って、うん、すごいんですよ。どうせちょっとどんだけ、うん、なんでしょう、まあ、会場のサイズ感とかじゃなくて、うん、常にずっとドームなんですよ。あの歌ってる姿がもうずっとドーム、もう推しの子、ここって東京ドームだっけ、声大きいってこと。いや、なんか遠い、なんか何ですかね、なんか多分見てる視界が、うん、なんかこうお客さんが目の前にいたとしても、うん、もちろんここも見えているのかもしれないですけど、うん、常にこう歌ってるんですよ。そう。すごい。そう、なんかそれってすごい自分に自信がないとできないことだし、なんかこう分かってるから、そのいろんなことを理解した上で伝えたいものがあるから、きっと前を見れてるのかなってすごく思ってて、なんかいや、なかなか周りにこうやって立てる人いないんですよ。あの遠くにこう
で遠くに歌うって、うん、みんなやっぱりその目の前にこう会場がライブハウスがあったりしたら、うんうんうん、ここに歌うみたいなとか、そうだよね、このちょっと上がってるからね、ここあったりとかすると思うんですけど、うんうん、多分うささん同じそのステージが別になかったとしてもずっと東京ドームだ嬉しい、何それ嬉しい、本当にすごく感じるんですよ、うん、毎回もアルカナさんの今のステージもそうですけど、うんうんうん、なんかみんなで立ってるはずなのに、なんか遠くに遠い違うレイヤー入ってる、嘘自分ので説得力を持たせたりというか、うん、自分で納得した曲を届けたいなって、うん、その思ってないことを歌いたくないとかそういうわけではなくって、うん、なんかこう自分という方、自分という人間に出会ってくれた人が自分っていう桜の里っていうフィルターを通して音楽を聴いて明日も頑張ろうとか、うん、こういう風に生きていこうとか、なんか生きるヒントとかパワーとか自分であげたいなってすごい思って、うん、音楽の力プラスね、うん、それはすごい感じてる、ハグハグいやかっこいいなと思う、嬉しいありがとうございます、ありがとうございます、恥ずかしい、ということでもうエンディングになってしまったんですけども、はい、本当にすごい、まあ、今回一緒にコラボできて本当に嬉しくて、うん、そうだよ、あのミモザを私が歌っていいのかなとか思いながら、うんうん、いやもうめっちゃ嬉しかった、いや私こそポヨンポヨンやっぱりなんかこう歌にすごくこう執着してというか信念かけて、うん、こう作詞をね自分でしたから、うん、やっぱそう同じくらい音楽をすごく愛してる姉ちゃんがあの曲を歌ってくれたっていうのが私的にはすっごい嬉しかった、いや私もあのうささんのそのレコーディングしてる時に、うんうんうん、やっぱ声が深いから私なんか多分ミームとかで結構キャンキャンに歌ってる癖がすごいあって、そうだよね、うん、だから、はいはい、やっぱこれじゃないこれじゃない最初ですよ、うささんの撮った後に自分のを撮るから、うん、撮って全然もうちょっとこういう感じで弾こうと思って、うん、自分なりにもこのミモザという楽曲を落とし込んで歌えたなと思うので、うんうん、姉ちゃんの音楽してるところが本当にすごい嬉しい、本当にいい、ぜひねまだ見てない人は要チェックでございます。そしてですね、今回のこのテイクアシートだったり、はい、コラボだったり、はい、感想などを最後に聞けたらいいなと思ってるんですけども、うん、どうでしたか、なんかこう私、うん、姉ちゃんがこうやってそのたくさんいろんなチャレンジをしたりいろんな方とコラボしながらとか音楽載せてるのをすっごいチェックしてたの私歌詞こうやってあの 見ながらこう動画とか見るのすっごい大好きで、そのなんかこう私はねそのたまたまディアステージに来るのが早かった先輩だけど、やっぱりすっごい尊敬してて、ねねちゃんのこと聞いたかやばいやば、怒られる怒られる、本当にこうなんだろう、まっすぐに音楽を愛しててこう自分の生き様をちゃんと音楽で表現しようっていうその姿にすっごいもう惚れてて、なのでこの何数ある女子の中から自分が選んでもらえたのがすごい嬉しくって本当にもうこちらこそありがとうの気持ち、嬉しいです、なんかしかもやっぱりゆっくり喋れるのありがたいなっていつもねお疲れ様だけどうささんの音楽に対しての気持ちとかいっぱい聞けて、うんうん、すごくちょっと熱すぎた、いや いいですこれ多分めっちゃみんな、うん、なんかうささんってもうこういうこともいっぱい考えてるんだ、熱い女なのだからこそいいですよね、うん、あ嬉しい、本当にいや今回は素敵なお話を聞くことができました、ありがとうございました、ありがとうございます、桜のうささんでした、うさでした。